はい、皆さんこんにちは。レック専任講師の森剛と申します。よろしくお願いいたします。今回の動画ではですね、弁護士をしようというテーマでですね、仕事内容、給料、プライベートとかについてお話しさせていただこうと思います。ではね、まず最初のテーマなんですけども、弁護士の仕事内容。まあ、これは本当に事務所とかによるので一概には言えないんですけども、まあ、一般民事、刑事事件、それからまあ、企業法務、まあ、その他というふうに分かれている。まあ、一般民事とかをやる人が一番多いかなっていう印象はありますし、私がね、一番やったことがあるのもこの一般、民事になります。はい。で、まあもちろん刑事事件もやったことがあります、私もね。まあこれも被告人を弁護するっていう分かりやすいものですよね。あと企業法務。まあこれは企業法務は扱っている事務所とそうじゃない事務所がありますね。会社に関する、まあ法律案件ですね。契約書の作成だったりとか、まあ場合によっては裁判だとか、まあ、株主総会についてとか、まあそういったことをね、扱ったりとか。あとはその他っていうのは、弁護士事務所に所属しないで、一般的な企業に所属されているような弁護士の方もいらっしゃると思いますので、まあそういった方はですね、また、まあ企業法務の一部に入るかもしれませんけども、まあそういった方とか、いろんな職種がね、あるかと思います。はい。で、まあこれ赤で書いてるんですけども、まあどの職種にせよですね、一般的に共通しているのは、書類作成能力。まあこれは非常に重要になることが多いと、私の経験上思いますね。で、まあ、司法試験も書類審査みたいなものじゃないですか。皆さんが実際に書いた、答案の良し悪し、ね、書類の内容の出来で評価されますけども、まあ、これは裁判とかでももちろんそうですし、裁判になる前でも、基本的に弁護士同士は大事なものは書類とかでやり取りすることが非常に多くて、その出来栄えで皆さんの事務所内での評価も変わったりすることが多いと思うので、まあ、ここはちょっとね、意識してもらえたらいいかなと思います。では次のテーマ行きましょうか。給与ですね。まずこれはどう喋っていいか非常に難しいテーマなんですけども、これはもちろんね、時代によると思います。私が就活したのは2018から2019とか、その間だったかな。うん。全部の職業そうですよね。給与って時代によって変わりますから、今見てる大学生の方が就活するときは変わってるかもしれませんけども、まあ、私の時は、だいたい初任給月40万からが多かった個人的な印象です。もちろんそうじゃない、ところもあるかもしれませんが、40万からなので、40万以上っていうのもありますよ。40万からです。はい。まあ、上限がどこまでとかはちょっと言いませんけども、これ非常に喋りにくいんですよね。うん。あんまり喋りすぎるとね、自分の給料を喋ってるようなもんですからね、これね。私が好き好んで喋ってるわけじゃないんですけど、喋れって言われて今これ喋ってるんですよ。まあ、どう喋ろうかな。だからまあ、あと、初任給はこれなんですけど、まあ人によっては、2年目とか3年目とかで、トータルの年収的には1000万の大台に乗る方とか、いらっしゃるかなと。私がどうだとか言いませんけどね。はい。まあこれは私の、まあ、知る範囲での、私の時代の時の私のね、1年目とか2年目とかのお話になります。うん。あとは、そうね、これあと、私とかはもう30歳ぐらいになってから弁護士になってるんですけども、まあもう皆さんが普通に若い20代前半とかで弁護士になると、やっぱりそのいい事務所に入れる確率も上がりますから、まあここに書いてある私が今言った給料とかを取れる、それ以上取れるという方、その確率も高くなってくるんじゃないかなとは思いますね。はい。で、最後ですね、プライベート。うん。で、これはですね、まあ普通の会社員と同じように土日休みが一般的ですね。裁判所っていうのが、まあそういうスケジュールなので、まあそれと連動するのかなというイメージです。はい。ただ、ここね、自由に調整できる場合が多いっていうのは、これはまあ私の経験上そうですね。これも事務所によりますよ。なんだけども、まあ例えば出社時間とかも別に決まってなかったりとか。うん。つまり自分の中で仕事をさばけるように自分で自由にスケジューリング立ててよくて、もちろん平日に休んで代わりに土日に出社とかしても、まあよかったり、まあ事務所によると思いますけどね。うん。っていうのがありますから、比較的まあ、休みは調整しやすいのかと思います。で、まあここにね、ちなみにで書いてますけども、私は、去年かな、2013年、WBC の決勝戦ね、準決勝はね、祝日で皆さんお家で見たかと思うんですけども、決勝戦はね、残念ながら平日の、まあ、午前中からお昼過ぎまで放送してましたけども、私試合終了までね、家で見ることができました。はい。で、終わってから出社することができましたね。まあ、こんな風にですね、普通の人だったら、当然その、9時出社とかだったらね、行かなきゃいけないところですね。まあ、仕事のバランスとの間で、自分で自由に決めていい側面は大いにあるんじゃないかなと思いますので、まあ、こういった仕事内容なんだなってね、あくまで一例ですので、事務所によるっていうことは、重々承知の上でですね、参考にしていただければなと思います。では、今回の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。